はいどうも皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。グラデュアルビースト、リュンダルです。さあ本日なんですが、ビーストさんのキャラクターデッキ、グラデュアルビーストデッキ組んできたんで、やっていきましょう。グラデュアルビーストって皆さん、オリジナルテーマかと思いの方もいらっしゃるかもしれませんが、実はアーク5でビーストっていうキャラクターが使ってるんで、キャラデッキなんですよ。今回はですね、グラデュアルビーストっていう、ま、テーマに、みんな大好きトライブリゲードっていうモンスターをバチコリと、ぶち込みました。まあ、鉄獣剣闘獣デッキをやっていこうかなというふうに思っております。グラディアルビーストってどういうモンスターが強いかっていうと、まあ、エースモンスターから先に説明していくんですけど、まあ、やっぱりガイザレスですよね。はい、ガイザレス、ベストローリープラス剣闘獣モンスターで作るモンスターで、このカードが特殊召喚成功するとフィールドのカードを2枚まで対象に取って、そのカードを破壊するっていう最強効果、そしてバトルしたら、バトルフェーズ終了時に分解して2体になれるよっていう最強効果、これはまあ強い、アルティメット強い最強モンスターで、ヘラクレイノス、これは、手札を1枚捨てると魔法トラップカードを何回でも無効にできるよっていう、手札の枚数だけ無効にできるよっていう、これも最強モンスター。はい、で、これドミディアノス、ドミディアノスは、モンスター効果を無効にできるよっていう最強カード、そして攻撃対象は自分が、相手の攻撃対象は自分が選択するっていうね、最強効果、まあ、攻撃力3500ありますんで、まあ、こいつが立ってれば、まあこいつに殴らざるを得なくなって相手結構困るっていう、はい、っていう、まあ、そういうモンスターですね。この辺のモンスターを出していくのが、まあ、グラディアルビーストデッキの、まあ、主な勝ち筋、まあ、先行でも後攻でももちろん強いですよ。ドミティアノスも、ヘラクレイノスも強い、ガイザレスだったら、まあ、ガイザレスはまあ先行で強くないけど、まあ、後攻だったら強い、まあ、こういうモンスターをねバンバン出していくっていう、まあ、そういう構築になっております。でですね、グラディアルビーストっていうのは、このガイザレスとか、ドミティアノスとかの召喚条件は基本的に整いません。別にバニー・ウェスパシアスと剣闘獣モンスターを並べる必要はありません。なんでかご説明しましょう。エーディトルさんというね最強のモンスターが存在しておりまして、このエーディトルさんは何をするかっていうと、まあ、こいつはレベル5以上の剣闘獣モンスター2体で作れるんですけど、一旦に一度エクストラデッキからエーディトル以外の剣闘獣融合モンスターを召喚条件無視で特殊召喚するっていう、なんか頭おかしいこと書いてあるんですよね。こいつ頭おかなこと書いてあるんですよね。エクストラデッキからだからこいつ以外の剣闘獣出せるんですよ、なんか急に召喚条件無視るんで、別に融合でしか出せないみたいな、もう別に大丈夫です、大丈夫出せます。でこのモンスターを立てて、でグラディアルビースト、ドミディアノスとか、まあ、ヘラクレイノスを、まあ、召喚条件を無視して出していくっていうのが、まあ、グラディアルビーストの戦い方になりますね。ちなみにこのエイジトルさんなんですけども、一応一旦に一度って書いてあるんですけど、名称指定ついてないんで、エイジトルさんを、まあ、2回出せば2体融合モンスターが出せるっていうことになりますね。はい、これが強い。グラディアルビーストっていうのは結構蘇生魔法とかもあって、まあ、さっきさっき言ったエイジドルっていうこのモンスターを蘇生するため の、 例えばこれグラデ、再起するグラディアルビーストっていう、これ墓地から剣闘獣蘇生できるんですよ。まあ、ちょっと条件あって、同じ種族のモンスターが自分のフィールド中に存在しない場合っていうのがあるんですけど、この再起する剣闘獣とかでエイジドルを蘇生して、でエイジドルの効果を何回も使っていくみたいな、まあ、そんなイメージですね。そうすると、まあ、その一旦でドミティアノスとヘラクレイノスが出てきたり、ドミティアノスとガイザレスが出てきたり、まあ、やばいことが起きるっていうことですね。で、このエーディトルを、出すためにレベル5以上の剣闘獣モンスター ×2 で、を並べればいい。場にね、レベル5以上の剣闘獣モンスター ×2 を並べればいい。まあ、もしくは、エーディトルを出せるこのアンダマダイってやつもいるんですけども、これアウグストルプラス剣闘獣モンスターみたいなんで、場にアウグストルプラス剣闘獣2体並べるか、もしくはレベル5以上の剣闘獣モンスター2体並べるかっていう、その盤面を作ればいいんですよ、剣闘獣デッキっていうのは。でそこで役に立つのがこの鉄獣っていうギミックですね、トライブリゲードっていうギミック。これは全員大体同じような効果で、獣デッキから、デッキからじゃない、墓地から獣を除外すると、除外した数と同じ数のリンクマーカーを持つ獣族、獣戦士族、長寿族、リンクモンスター一体をエクストラデッキから特殊召喚するっていう効果があるんですよ。この効果を使ってこのスレイブパンサーっていうね、こいつを出していきます。はい、まあ、もちろんね、他に出せるモンスター、例えばドラカシスも出せますし、もちろんそのベアブルームからシュライクっていういわゆる環境ムーブみたいなことはもちろんできるんだけど、今回はトライブリゲードを使ってスレイブパンサーを出していくっていうギミックですね。でスレイブパンサーは
このスレイブタイガーと同じような効果を持ってるんだけども、まずリンク召喚に成功した場合、デッキから検討中カードを手札に加える。注意してほしいのはトライブリゲードの効果で出すとリンク召喚ではないから、この1番の効果は、破棄することになります。で、2番目、自分のフィールドの検討中モンスター1体対象に、その検討中モンスターを持ち主のデッキに戻して、そのモンスターとは元々のカード名が異なる検討中モンスターを特殊召喚できる。だから、この効果を使って例えば、アウグストルとか、それからノクシウスあたりを出していくとレベル5以上の検討銃が出てくるし、さらにアウグストルだったら手札からモンスターを特殊召喚できるし、ノクシウスだったら墓地に検討銃を送れるんで、その墓地に送ったモンスターを例えば採取するグラディアルビーストで蘇生すればもうレベル5の以上の検討銃が並ぶんで、いきなりエールドとかできるんですよ。これをね狙っていきます。スレイパンサー経由して、でスレイパンサーを召喚権を使わずに出せるんでトライブリゲードが入ってるんですよ。そういうギミックですね。で、基本的に横に並べるのが結構難しいテーマなんですよね、検討銃って。なので横に並べられるようにいろんなカードを入れてまして、まず例えば、レスキューラビット、アンダルクも2体出しして、リンク召喚スレイパンサーをします。それから、レスキューキャット、これは、トライディブリゲードキットと、なんだっけ、なんつうこいつ、サムニテを出して、リンク召喚してスレイパンサーを出していきます。まあ、ここは、まあ、どっちかがスレイパンサーになれるんで、まあ、ガン積みっていう、まあ、そういう感じですね。で、あと、このグラディアルリジェクション、これ検討10カードじゃないんで、ちょっと残念ながらスレイパンサーでサーチすることはできないんですけども、スビキスと結構強くて、自分のフィールドの検討中モンスターがそもそもバトルフェーズ以外では相手の方が立ち上がらないっていう効果と、自分のデッキから検討中モンスターが特殊化されると同じ出力のモンスターが自分のフィールドに存在しない検討中モンスターをデッキから守備表示でどうしようか。つまりスレイブパンサーと、グラディアルリジェクションがあると基本的にレベル5の以上の検討中が2体並ぶことになるんですよ。はい、これがね最強ムーブです。というわけで、このカードはガンズミ、あと召喚権を使わずにスレイパンサーが出せるんで、フラクトールとフラクトールにアクセスできる、演武天気ですね、この辺はガン積みしてます。鉄獣の、まあ、メインギミックは、まあ、他の人が多分死ぬほど解説してると思うんで、トライブリゲード動画見てくださいあんまり難しくないんで、フラクトール、まあ、一応説明しておくと、フラクトール捨てて、墓地にデッキからキット送る、でキット効果でナーベル墓地送る、でナーベル効果でケラス手札に加えるっていう動きをすると、なんかその墓地にめっちゃ獣ためながらケラスを手札に加えることができるんで、まあ、フラクトールイコールまあ、スレイパンサーっていうことですね、はい、だから演武天気がめっちゃ入ってるっていう、そういう感じで、あとのギミックは、まあ、この辺はまあ適当になんか出したら強いね、この例えばガイザレスを特殊召喚してバトルした後に分解して出して強いモンスターとかを入れとけばいいですし、アウグストル君はね結構使うんで、これはね2枚3枚ぐらいはあった方がいいんですけど、あとはなんかそのゴジュンドドっていう感じですね、あんま使えません。まあ、検討銃であることが大事、結構スレイブパンサーのコストでデッキ戻したりするんで、スレイブパンサーのコストになれるんだったら別に正直何でもいい、あんまりこの辺がメインギミックで使われることはないかなっていう、まあ、そういう感じですね。で、あとはまあハーピーのハニボーキとか、ハカーナとか、キンジャーズ ひとしずくとかが汎用で入ってて、これですね、生物を継ぐもの、これね、自分の墓地のモンスターを対象に、フィールドのリンクモンスターのリンク先となる自分のフィールドに墓地のモンスター特殊ができるよっていう効果なんで、エディトルを2回使うことができるんですよ。エディトルとなんか適当なフィールド上の検討中モンスターでもう1回スレイパーサー出して、でスレイパーサーのリンク先に生物を継ぐものでエディトルを出すと、もう1回エディトルの効果使えて結構強いんで、まあ、死者蘇生みたいな感覚ですね。あ、死者蘇生入ってねえよ、これ。そういえば死者蘇生いるよ、死者蘇生、これなんで入ってねえんだ、死者蘇生、ちょっとごめんなさいね、こういう感じです、基本的には多分。はい、でトラップカードは、猛進する グラディアルビーストっていうね、破壊する系の効果と、あとこの、カウンタートラップ、最強カウンタートラップグラディアルビーストチャリオットが入ってる、まあ、この辺はエクイテレ拾ってこれますし、まあ、1枚くらいでいいかなっていう、サーチもできますしね、スレイパンサーで。はい、というわけで早速、鉄銃ぶち込んだ、検討銃のゲロヤバムーブをお見せしていきましょう。デュエルスタンバイ。さあ剣闘銃のパワーを見せてやるぜ、シャオ。皆さんはアーク5という、ちょっと強そうだな、アーク5というアニメは見たことがありますか？世界最弱の評価を得ている、世界最低の評価を得ているアニメです。はい、あまりにもつまらねえと言われているなんかアニメ史の中でもなんかクソつまんねえと言われているアニメなんですけども、遊戯王アーク5ってアニメ、
ちなみに僕はめちゃくちゃ面白かったです。はい、個人的な話ね、これ個人的な話なんですけど、俺めちゃくちゃ楽しかったっす、あのアニメ。俺は好き。これはウィスパシャスでいいか。レベル5以上の剣闘銃をとにかく並べればいいんで、めちゃくちゃ簡単なんですよね、このデッキで。まあこれもスレーパンダーさん、スレイブパンサーをリンク召喚。俺は、なんかトライブリゲードなんだっけこいつ、キッドとサムニテでリンク召喚。サーキットコンバイン現れよ、スレイブパンサー。スレイブパンサーのリンク召喚成功時効果チェーン1、そしてチェーン2、トライブリゲードキッドの効果を発動。キッドは墓地を送られた場合、トライブリゲードモンスター相手を墓地に送ることができる。キッドの効果によりトライブリゲード、ナーベルカラスを墓地に送るぜ。そしてカラスが墓地に送られた場合の効果、まだった。スレイブパンサーの効果により、もちろん手札に加えるのは再起するグラディアルピースト。そして、ナーベルの効果も発動。ナーベルの効果によりトライブリゲードケラスを手札に加えさせてもらうぜ。ひょい、これはなんかすげえ強そうな動きできそうだな。なんか蘇生力がめっちゃ入ってるじゃん。スレイブパンサーの効果を発動。スレイブパンサーの効果によりウェスパシアスをデッキに戻し、手札よりグラディアルビーストノクシウスを特殊召喚、あ手札というかデッキよりノクシウスを特殊召喚。そしてノクシウスがデッキより特殊召喚に成功した場合の効果を発動。グラディアルビーストノクシウスは墓地にグラディアルビーストモンスター一体を送ることができる。これによってトリッピーを墓地に叩き落とす。そして手札よりマジックカード再起するグラディアルビーストを発動。再起するグラディアルビーストにより墓地に存在するアウグストルを特殊召喚。そしてレベル5以上のグラディアルビーストモンスター2体で融合召喚。現れろグラディアルビーストテイマーエディトル。これテイマーっていう名前ですんだ。じゃあとはグラディアルビーストテイマーエディトルを融合召喚。そしてエディトルの効果発動。デッキより融合召喚をガン無視してグラディアルビーストを特殊召喚。現れよグラディアルビーストドミティアス。そしてケラス出しますか。これさっきのこれパンサーでいいか。パンサーでいいや。パンサーとエイトルでリンク召喚。現れよグラディアルビースト。グラディアルビーストってついてないよね。スレイブパンサー、これグラディアルビーストってつけてくれたらな。そして生物を継ぐ者の効果を発動。生物を継ぐ者によりグラディアルビーストテイマーエイトルを再び特殊召喚。そしてグラディアルビーストエディトルの効果を発動。このカードが存在する場合エクストラデッキより融合モンスターを召喚条件をガン無視して特殊召喚。現れろグラディアルビーストヘラクレイナス。これにより相手は魔法トラップカードを3回ほど無効にされモンスターの効果を一度無効にされるというあまりにも絶望的盤面になった。ケラスはちょっと一回取っとくか。ちょっとまあワンチャンコストにする可能性あるじゃん。これでターンを終了するぜ。さあお前のターン。これが最強。ちなみにドミティアノスは相手の攻撃対象を自分が選択するっていう絶望的な効果を持っている。つまりこのスリーパンサー攻撃力800も守られているというわけさ。実質ね。そしてスリーパンサーは生き残っている場合またグラディアルビーストデッキ持ちグラディアルビースト出してこれるっていう最強効果を持っている。マシンナーズメタ誰お前わからんけど初動潰しとけばいいっておばあちゃんが言ってた。グラディアルビーストドミティアノスのモンスター効果を発動。このモンスターの恐るべき効果により相手が発動した効果を無効にしそのモンスターを破壊する。はーんバリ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 。なるほどね。さあヘビーフォース無限起動を持ってくるやつだな。いやそんなことはさせないぜ。もちろんヘラクレイヌスのモンスター効果を発動。このモンスターは魔法トラップカードの効果を手札を1枚捨てることによって無効にし破壊することができる。バリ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 。つえお、なんかあるぞなんかあるぞ。おいなんだ速攻魔法かなんかあんのかこれ。おいちょっとひとしずくやめろ。ひとしずくだけマジでやめて。ひとしずくはほんと聞いてない。あ緊急ダイヤ。あ問題ない。ヘラクレイノスは同一支援上でも効果を発動できる。グラディアルビーストヘラクレイノスの効果を発動。ヘラクレイヌスの効果によりアウグストロ墓地の国お前のフィールド上のマジックトラップカードの効果を無効にし破壊することができる。バリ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 つえバリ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 バ
バカめ。ちなみにこのデッキ言っとくけどフリー対戦向きじゃないぜ。なんでかってこんだけ制圧盤面を作るくせに誘発1枚で止まるからだよ。誘発ちょっとだけ打たれば止まるくせによ、こいつら調子乗るんだよ。すげえ鬱陶しいよな。これこのまま殴ってもガチな気がするけど、まあ一応エイドルの効果も発動することにするぜ。エイドルの効果を発動。エイドルの効果により俺はドミティアノスを特殊召喚。あ、でこれさっきキラス使ってあれだな、グラディアルビースト2体並べて、あのグラディアルビースト最強モンスター出すからね。まあいいや。手札よりクマさんを召喚。はじめスターみたいな。そして、2体のモンスターでリンク召喚。召喚条件はグラディアルビーストモンスター2体現れよ。グラディアルビーストドラガシス。このモンスターが存在する場合、グラディアルビーストがバトルするとき、相手は魔法、トラップ、モンスターの効果を発動できない。いけ、ドラガシスでダイレクトアタック。そしてヘラクレイノスでダイレクトアタック。ドミティアノスでダイレクトアタック。これがグラディアルビーストだ。はい、先行制圧しすぎるためフリー対戦では使わないようにしましょう。ああ割といいんじゃないのかな。フラクトールから入ってスレイブパンサーあるから、あスレイブパンサーじゃん、スレイブタイヤか、スレイブタイガーあるから、まあ、ワンチャンなんとかなるかなっていう。さあ相手の敵は何だ。愚かな埋葬わからねえ。あ暗黒の将来神ゲンマ、召喚神ゲンマだ。貴様の名はユベル、ワンフォーワン。なるほど、でも結構反応使ってんだ。あれかな、姿勢の開門は引けてないおじさんですかね。はいはい、混沌の召喚師、それはテクだからウリアかハモンかラビエルを召喚条件を無視って特殊召喚してるとかいうカード。てかゲンマだけさ、なんかありえんくらい強化されてて意味わかんないんだけど、なんか召喚条件無視って特殊召喚しすぎなんだよねこのデッキ。なんかさ、じゃあのサポートするにしてもさ、召喚条件なんか簡単に無視するのやめないかっていう。うわハモン来たー。あれがないことを祈る、あの魔法トラップカード向こうのやつ、なんだっけな、忘れちゃった。なんか、ハモンのなんか守備表示にしてなんか魔法トラップ向こうにするみたいなやつなんじゃない。失楽園じゃなくて、なんだっけな、ちょ覚えてねえやカードの名前。もうなんか最近さ、年齢を重ねるごとに、あボンサウザンとの契約ありがとう。あピレーツ来た相手、なるほどね、それ召喚神出せるからね、結構相性いいよね。なんつったっけなあのカード、なんか晴天の霹靂みたいな感じのコード、カード名だった気がする。ちょっとごめんなさい、あの間違ってたら。効果は覚えてるんですけどね、カード名が全く思い出せないっていう。イラストも効果も分かるんだけどカード名全く思い出せんっていうね、まあありますよねこれ。これ結構あるある。死者蘇生、何死者蘇生で、もうさらに、またそれカード名指定単位じゃないの、それカード名指定単位のはずだが、混沌の召喚神を出して何をする。混沌の召喚神はもう効果を使っているはずだ。エンドフェイズ、何、なるほど、壁を生成したってことか、ドロー、なるほどな。まずは炎舞天気を発動。炎舞天気の効果により重戦一色モンスター1体を手札に加えたいという効果を持っている。さあどうする。ハイパーブレイズ、ああそう、なんかウリアの打点が上がるやつですね。最近僕も現場デッキ組んだんでなんとなく分かるんですけど、はい、カードっていうのに加えましょう。現場デッキ結構楽しいんで、またそれはこれはこれで動画にします。また少々お待ちください。皆様ドライブリゲードフラクトールの効果を発動。さあうわー出たー、フラクトールだとか思ってんでしょ、ね、全然ね関係ないモンスターできるからびっくりしよう。多分相手キット送ってキットの効果。さあ相変わらずのな、ちなみになんならこのムーブをするだけで相手にサレンダーされることすらある。トライブルゲートが死ねみたいな感じで思われて、なんならね、なんならそういうこともある。そしてドライブルゲートケラスの効果を発動。ケラスの効果によりナーベルでいいか、ナーベルをぼっち、ナーベルかこれ、まあ、スレイブタイガーはちょっと2枚いたら2枚出せるんでね一応。でケラスを特殊召喚、そしてケラスのモンスター効果発動。ケラスのモンスター効果により墓地のケモナーを2位の枚数除外し、除外した枚数と同じ数だけのリンクマーカーを持つ
ケモラーリンクモンスターをリンク召喚する。現れろ。そう、いけスレイブパンサー誰やねーってなってる、多分相手誰やねーってなってると思う。そしてグラディアルビーストサムニテを召喚。そして、スレイブタイガー特殊召喚していいのこれ、特殊召喚パンサーでいいや。サムニテ戻して、サムニテをデッキに戻し、デッキよりグラディアルビーストモンスター1体を特殊召喚。グラディアルビーストアウグストル。グラディアルビーストはデッキからの特殊召喚に成功した場合、手札のグラディアルビーストモンスター1体を守備表示で特殊召喚するという効果を持っている。アウグストルの効果により現れよ、ウェスプルシウス。グラディアルビーストウェスプルシウス。そして、レベル5以上のグラディアルビーストモンスターが2体で融合召喚。現れろグラディアルビーストテイマーエイディトル。そしてエイディトルのモンスター効果発動。このカードの効果によりグラディアルビーストガイザレスを特殊召喚。ガイザレス特殊召喚成功時効果発動。相手のフィールド上のカードを2枚まで選択し、そのカードを破壊することができる。行けガイザレス。ちなみにストラクエンの効果で対象に取れなくなっているハモンはなかなかやりおる。そしてスレイブパンサー種族的に大丈夫か。大丈夫だな、大丈夫だ。俺は、スレイブパンサーとエーディトルでリンク召喚。再びスレイブパンサー2体目リンク召喚。そしてリンク召喚に成功した場合スレイブパンサーの効果を発動。リンク召喚に成功した場合グラディアルビーストカード1枚を手札に加えることができる。これによって再起するグラディアルビースト死者蘇生だ実質。そして手札よりマジックカード再起するグラディアルビーストを発動。再起するグラディアルビーストによってグラディアルビーストテイマーエイトルは再び特殊召喚できる。そしてグラディアルビーストテイマーエイトルの効果発動。おかわりガイザレス、ガイザレスおかわりガイザレス2体目つえはははは強っ、めちゃくちゃ強くさ、スレイブタイガーを特殊召喚そして2体のモンスターで、あー4体のモンスターでいいか、4体のモンスターでリンク召喚。あらあらろうグラディアルビーストシュライグ史上最強の鳥、リンクス史上最強の鳥。さあトライブリゲード、シュライグの効果で相手のカードを1枚選んで除外するぜ。つえバトルフェイズ入っちゃっていいですか、俺バトルフェイズいいかも。バトルフェイズ、うん、うん、ちなみにこれ分解してメイン2でもう一回ガイザレスできますからね対戦あるでした。ラビット来た、ウサギちゃん来た、ちゃんウサギ来た。ですね、あーまあでも相手の展開によるか。ブリューダクのネクロス、何ネクロスデッキ来た。さ9期最強と言われていた、ね、9期かあれ最強と言われていた。とりあえず環境トップを取ったこともあるクラグストラスのネクロス。なるほどな、クラグストラスのネクロスはちなみにあれらしいですね、ドラグンオブレッドアイズ時代にリリーサーをリリースしてクラグストラス出してドラグンオブレッドアイズで蓋するっていうなんかゲロヤバムーブが問題視されて禁止になってるらしいですね、リリーサーが、はい、っていう話を聞きましたけどクラグストラスのネクロス、あいつはマジでやばいぞ、やばい。クラウストラスユニコールをやばい、待ってくれ、俺はエクストラからモンスターを出すデッキなんだ、ちょっと待ってくれちょっと待ってくれ、エクストラからモンスターを出さないといけないデッキなんだ、頼むちょっと勘弁してくれ、どうなってんだこれ、まあ、とりあえずグラディアルリジェクションの効果により、このメインフェーズ中俺のグラディアルビーストモンスターは相手の効果の対象にならない、まずいぜ、どうすればいいんだ。
レスキューラビット召喚。レスキューラビットのモンスター効果発動。レスキューラビットのモンスター効果により、このモンスターをゲームから除外し、プーさんを2匹特殊召喚。ハチミスターみたいな。グラディアルリジェクションの効果を発動。グラディアルリジェクションの効果により、これ絶対ゼロにされるんだよ一回。絶対ゼロにされるんだよ、やばくない？これどうすればいいこれ。エクストラデッキから出てきたモンスターの効果無効になってるとかいうさ、地獄みたいなこと起きてるんだけど、これ嘘でしょ。これどうすればいい。これ一応アンダーバダイできんだけどさ、アンダーバダイしたところでアンダーバダイから出てくるモンスター出せないんだよね。スレイパンサーも出しても意味ないよね。これどうやって突破すんだこの盤面。全然無理なんだけど。ちょっと待って、ユニコール、まあ、なんとかしてユニコールをしょればいいと。でもユニコールの打点抜けないんだけど。ユニコールの打点も抜けねえしよ。おちょっと待ってくれよ。シュライグ出しても意味ない。ゼロにされる。あ、でも一応猛進する剣闘獣とかいう最強カードで分からせればいいか。でアウグストフ出すだろ。ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってくれ。一旦ちょっと君処理たいんだけど、なんとかなるかな。これこっちに殴ってゼロにされて、こっちに殴ってゼロにされ、あ、ゼロにされねえよこれ。ゼロにされねえ、大丈夫だ。これこう殴ればいい。何？めんど。マジでめんどい。これは関口メンディーだわ。こうするしかないか。こうするしかない。あ、やばい、間違えた。クラウストラスいるの忘れてた。すいませんでした。ぶん殴らざるを得ない。でも言うて相手も辛いはずだ。相手も辛いはず。これでバトルフェーズ終了時、アウグストロの効果を発動。大丈夫、任せろ。エクストラデッキからモンスターを出さなければいいんだな。バトルフェーズ終了時、グラディアルビースト、アウグストロの効果を発動。アウグストロの効果によりデッキからもちろん出してくるのは、ここで、ダリウスを特殊召喚。そしてダリウス特殊召喚成功時効果発動、墓地のグラディアルビーストモンスター1体を特殊召喚して、ドラガシス、ドラガシス特殊召喚して、いや変身したところで意味ないんだよな。シュライグ出しても意味がない。シュライグ出しても意味がない。猛進する剣闘獣で処理しかないんじゃね。アンダルどっか行く。アンダルどっか行くのはしゃあないか。アンダルどっか行かないもういいや。アンダルあれにしとく。一応リンクスパイダーにしとくか。ちょっとマジで頼む。猛進する剣闘獣とかいう最強カードで分からせよ。いけ、リンクスパイダー。そしてエンドフェイズ。耐えろ。あのモンスターさえいなくなれば俺の天下は始まる。頼む。3枚 OK、 メイン OK。 ちょっともう何もしないで殴ってきて、そのまんま。リチュアチームやばい。リチュアチームまで入ってるのやばい。トリシューラー。待ってフリーだけどリクロス。やばいよやばいこと起きてる。クラウストラスで持ってくるってか、やばいよそれはもう。やめてクラウストラス、やめてください。いやでも盲信する剣闘獣はもうなんか打つタイミングを逃してた。完全に出てきた時に打つしかねえっていうのは2枚もかかってしまってる。まずい、墓地のカードがある。うわー、助けてくれ。うわー、猛進する剣闘獣の効果を発動するしかねえ。猛進する剣闘獣はフィールドに存在する剣闘獣モンスターの数まで相手のカードを破壊することができる。ちょっとお前がどっか行け、マジで。もうどっか行け、マジで。ここで俺は何引けばいいんだ。展開する札引けばいいんだ。つまりフラクトール、ちょっとキットやめてください。一旦キット置いといてください。
ちょ、もうエクイティなんだからエクイティでいいよ。エクイティはいい、エクイティはいいよ、エクイティはいい、エクイティはいい。キットを止め、キットを止め、キットを止め。奇跡起きろ、奇跡起きろ。絶対に分からしてやるからな今から。ダメー、キットさん、キットさん、キットさん。いや、まだ分かんない、まだ分かんない。展開する札引けばいいんだろう。展開札来い。スレイブタイガーとかでいいよ、スレイブタイガーとかでいい。うわうわあすいませんでした。